はい、酒好きな新潟人の飲酒動画始めていきたいと思います。今日はですね、山屋で、今日行ってきたんですが、芋焼酎の、おやっとさー、というね、名前がね、すごい、なんか、すごいな、というやつなんですけど、で、なんか波平みたいな人がいるんですけどね。こちらですね、これ結構探してた焼酎でして、前生放送中にリスナーさんから、このおやっとさーっていう、芋焼酎がうまいぞ、というふうに教えてもらったんですが、まあ、いかんせんどこにも売ってなくて、ですね。まあ、山屋行ったら偶然売ってたんで、しかも 900ml のやつが売ってたんでね、買ってしまいました。原材料がサツマイモと米麹で、アルコール度数が25度の本格焼酎。会社が岩川醸造株式会社。鹿児島県の、蘇南とか市。ですね。こちらですね。どうやら鹿児島ではかなり、わかんないんだけど、なんだ。有名な、芋焼酎らしい。まあ、どうなのかわかんない。とりあえずね、飲んでいきたいと思います。乾杯。いや、今日あったけえな。マジで。今日めちゃくちゃあったかいよ。新潟でも14度くらいあるもん、今。すごいですね。うん。うん。あ、あれだね。すごいまろやかだね。トゲトゲしい、いわゆる、アルコールのトゲみたいなのが、ないですね。うん。これはマイルドですごい飲みやすい。で、おやっとさーを、ググってみると、今日先ほどね、豊坂行ったんですけど、あったかかったんで、豊坂の道の駅に行ったら、あれ、あそこに、なんかファームがあって、まあ、ツイッターにアップしたんですけど、ダチョウがいたんですよね、ダチョウがね。びっくりしたぜ。鹿児島県内を中心に大好評の本格芋焼酎、おやっとさーは品質、価格とともに、自信のある本格芋焼酎です。値段は1000円ぐらいでしたね。おやっとさーは鹿児島弁で一日の労をねぎらうお疲れ様の意味で使われています。はあ、昔ながらの白麹で仕込み、ほのかな香りの中にも濃厚な芋焼酎本来の味を楽しめます。うん。あ、これの黒バージョンもあるみたいですね。黒麹バージョンね。見たこともねえけど。で、この、岩川酒造、醸造か。は、村、薩摩の村っていう、芋焼酎ですね。これはよく見るんですけど。これの、焼酎みたいですね。この焼酎の作ってる会社みたいです。うん。他にもいろいろ、焼酎作ってるみたいですけど、聞いたことないな。ハイカラさんの焼酎とか、知らないんだけど。あといろいろあるんですね。
まあ、濃厚ではないんだけど、結構スッキリとしてて、マイルドでスッキリしてる、芋焼酎にしてはかなり飲みやすい方の芋焼酎ですね、これね。まあ、個人的に芋焼酎、黒の方がいいんだけどな。黒バージョンが飲みたかったですね。白麹よりも俺結構甘いのが好きなんで、黒麹の方が結構香りも甘くて、どちらかというと白麹のやつは結構、思いっきり芋のダイレクトな、味が来るんで、白麹よかも結構飲みやすいというか初心者向けなのが黒麹ですね。で、どちらかというと上級者向けなのが、白麹のやつですね。芋焼酎だと。岩川醸造が、明治が生んだ薩摩焼酎の傑作。ざん切り頭を叩いてみれば文明開化の音がする。岩川醸造は、我が国に西洋文化が入ってき始めた明治3年から焼酎作りを始めています。今、時を超えて明治のおおらかさとスピリットが蘇ります。古き良き時代のロマンを感じながら、さあ乾杯。明治3年って1900何年だ？1800年なのか。1800年なのか、ちょっとわかんない。明治3年って書いてあるけど、明治3年が今の何年なんだ？あれで、西暦で言ってもらわないとわからないんだけど。で、芋焼酎のね、俺の大好きな、伊佐大山ちゃんも買ってまいりました。まあ、なくなりました。ちょっと伊佐大山と飲み比べしてみるか。伊佐大山は本当に芋焼酎の中でも最高だからね。うますぎて、これ以外の芋焼酎をもういらないレベルの出来ですから。あ、うまい。もうね、これ飲んじゃうとね、もうね、もう他のね、芋焼酎いらないってな。あまりにコスパが良すぎて。1000円ぐらいで買えて、この値段で、この味だから。本当に、うますぎて、ちょっと、プレミア出るんじゃないか、プレミアつくんじゃないかって、ちょっと人気が出るか出ないかのね、ちょっとヒヤヒヤしてるんですけど、もう人気出ないでほしいね。このままね、プレミアつかないでもらいたいですけど、うますぎるからね。まあ多分俺がこんなこと言っても多分大して、まあ俺別にそこまであれだから、本当に有名人とかが、これ超うめんだよとかって言われると本当困るんですよ。マジで。マジで。プレミアとかつかれると困るんだけど。頼むぜ。言わないでくれよ。芋焼酎、こっちはね、伊佐大山に比べると、おやっとさは非常に甘い。甘い。甘めですね。ただ、伊佐大山はすっげえ淡麗だから。口当たりが淡麗なんだけど、芋の、芋のね、味が濃厚なんだよね。もうこっちは伊佐大山はもう芋っていう、もうさつまいもをこうそのままかじりついてる、かじって食ってるような味が、ドカッときて、
口当たりはすごい、淡麗なんだけど。後からこう、ジョキャーンと、こう、濃厚な芋の味が。うん。おやっとさは全体的に穏やかな。まろやかで穏やかで、口当たりもスッと入ってくるんだけど。まあ、芋かっていうと、まあ、芋なんだけど、まあ、全体的にちょっと、芋の濃厚さとしてはやっぱり、伊佐大山の方が上ですね。うん。まあ、別に、まあ、普通に美味しい。美味しい。うん、まあ、どちらも美味しいです。いやー、今日はあったかかった。いや、でもまさかなー、あんなところにダチョウがね、5匹ぐらいいたからね。もう、触れるところにいたんで。ネットで、なってたけど。餌もやれたしね、餌とか売ってたし、100円で。コク、甘み、香り。香りはそんなないか。まあ、こんなとこでしょうかね。いやー、生のダチョウ初めて見てることもないけど、結構ね、あんなに間近に見たのはね。だって普通になんか触れるからなんか危険ですので、近づかないでくださいとか書いてあるんだけど、思いっきり手届くんだよね。で、なんか、めっちゃなんか網とかを、かじってて、うわーと思って。で、子供とかもすごいね、なんか、ゼロ距離まで近づいてなんか、やってるから危ねえなと思ったんだけど。今日は暖かかったし、日曜だったから結構人がいましたね。うん。すごかった。はい、ということで、3434です。ご視聴ありがとうございました。